お疲れ様でした。お疲れ様です。でもなんかとりあえずカンボジアのイメージもすごいいい方向に変わったので、また来たいなって思いますね、うん、その占いやってもらった時に、まあ、いいこと言っていただいたんで、それが これからの人生の糧になればいいなって思いました。きっかけはどう思うかね、たまたま個人っていうか私が個人に興味があったっていうのと、母親がカンボジアに行ってみたいっていうのがこうなんていうんだろう、マッチしたっていうか、なんかそれが多分きっかけで思い切って行ってみようかっていう感じですね。印象に残ってるプログラムはやっぱり個人ですね。ずっと行くのが夢だったので、いつもテレビで見ることが精一杯だったんですけど、実際にこう訪問してみて、ね、日本語で歌を歌ってくれた時にすごいグッときたというか感動しましたね、はい、なんかすごい刺激をもらったというか、うん、なんかこれからにつながっていけたらいいなって思いました、はい、はい、5日間あっという間ですごく楽しかったです、はい、まあ、結構2人で出かけることってよくあるんですけど、また違った環境でこう2人で5日間こう異国の土地で生活できたのはまたね、こうより仲が深まったんじゃないかなと思います。アンコールワットっていうのがなんか私の中の行きたいところの、まあ、次に行きたいなと思ったところ、たまたまツアーの名所だったので、うん、まあ、あとはこういったパターンの、ね、ツアーっていうのも体験型のツアーっていうのもね、うん、一度は経験してみたいなっていうのもありましたから、うん、普段のツアーではない、まあ、貴重な体験を、まあ、できたかなと思ってます、うん、そうですね、私もなんか来る前はちょっと治安が悪いとかいろいろ聞いてたんで、こう衛生面とかも気になってたんですけど、まあ、実際聞いてみるとやっぱみんな人々がこうなんていうんですか、賑やかでこうかなんか活気あふれるというかしてたんで、なんかいい方向でなんかイメージがいい、よく思いました。衛生面ある程度分かって覚悟してきてるので、逆に、まあ、思ったほどひどくないなって思ったのがあの実際で、まあ、普通にもし生活しろって言われたら、うん、まあ、やれないことはないかなっていう、まあ、要は思うとしてはあり、あと治安も全然、はい、悪くないと思いますよ。一人で夜歩いてても別に危なくないなと思ったんで、悩みそうですね、いろいろあるんですけど、こういまいちパッとしないっていうか、毎日同じことの繰り返しっていうのに不満があったのもあったし、今自分が何がしたいかとか何を求めてるのかちょっといまいち悩んじゃった時があったので、思い切ってこの旅をしてみました。はい、そうですね、自分の年代の子たちも含めてこう幅広い年代の方におすすめなんですけど、まあ、今の人生にちょっと不満を抱えてたりとか刺激が欲しいなって思ってる方におすすめしたいですね。ね、まあ、今回私たち親子でね、まあ、参加しているってこともあるので、もちろんこういったね、あの母と娘という感じの方々にお勧めしてもいいと思いますし、やっぱ女性の一人旅っていうことを思えば、まあ、年齢薄い時に私ぐらいの年代の女性向けにももっともっとアピールして広げていかれたらいいんじゃないかなとは思いました。
ありがとうございます。ありがとうございます。